電波断食、うん、それやりながらあの谷の水をみんなに飲んでほしいなとかね、でね、みそぎに五十鈴川みそぎに入ったり、伊勢神宮に正式参拝行ったり、でその後は棺桶今10個用意してあるから10個の棺桶の中へ死に装束来てね、ほんで例えばもういっぺん死んだことにすんねん、で10人棺桶入る、でも今回ね80人がもう定員満杯になったんで、あのこれ以上ちょっと申し込んでもらってももう申し訳ないって断らねえかんのんですけど、でも70人の大合唱で般若心経、あの真っ暗の棺桶の中で僕はみんなに感じてほしいんよ、今自分が生きてる生き方って誰に評価されたくてこれやってんのかな、ね、何が必要で俺たちはお金がいるんかなとか、本当に自分の魂や心に正直に問いかけるとするならば、死生観から今を見るとか、なんで一遍全部食べ物も空っぽにする、で大腸を一回とにかく元気にする、で情報を入れずに自分の魂が何を感じるかっていう自分に対する答えを探りにみんなでやろう、で2泊3日で一生もんの仲間作ろうって、あのしんどいものを耐え抜いて、それで最後に僕明けの食事っていうやつでみんなの腸の中にへばりついてるいわゆるあの何や宿便とかあんなやつももう全部出してもらう、で空っぽ状態からもっぺん生きるとは何ぞやっていうようなことをね体験、でもその丸2日間ね2泊3日でみんなで過ごした後に、僕その終わった直後の夜にね、僕初めてオンライン講演をやろうかな、僕あんまりこうオンラインで喋るっていうのはあんま得意じゃなくて、どっちかというとこうリアルの場面でこのなんか熱量を伝えるみたいなのが得意なんで、ね、ハウツー系テクニック系ならね、この画面越しにこうすればいいですよ、ああすればいいですよでいいんやけど、こう熱伝えるタイプはね、このオンラインではやっぱすぐみんな飽きてくるわ、だからやっぱライブじゃなきゃ僕は自分らしさが出されへんな、なんでこれも変な話だけど、みんなオンラインって言い出したんで僕はスーパーオフラインっていうのを決めて、俺からみんなのとこ会いに行くわっちゅうてね、でそれで今も公演少人数でやってるけど、だけどね、初めて自分のオリジナルオンライン公演をあの3日間食べずに明けの食事を終えた後、僕の体の中を真空状態に近いものにした時に、果たしてこの口からどんな言葉出てくるかなって、僕自身も何を喋り出すかわからないという、もう台本の一切ない極限を味わったからこそ感じたものみたいな、そんな話をする講演会を2月の26日の夜7時からやったか、7時です、はい、それこの今日見てくれてる人にも見てもらおうと思ったらどうしたらいいの？あの宗さんがうまいことしてくれます。宗さんが情報なんかその URL とかなんとかそういうのやつみんなに教えてくれたり、あそうなんやね、あもしまあお暇な人おったらちょっとあのもう出来上がってる台本の中に書いてあることを教える、だからその2泊3日の断食中は僕も何もみんなに話さないですよ、教えないし与えないし、学校の勉強みたいに次はこれ次はこれ次はこれ、もう与えられる勉強の時代ももう終わりがけてきてるよ、みんなの魂が何を感じるかっていう、でそういうことへの導きみたいなものの方が僕は価値が出てくんちゃうかなみたいに思ってる、それのまあ第一弾が、まあ、2月26日のその空腹状態を通り越した後の極限で話す僕のオンライン講演っていうのに、またもしご興味あったら皆さん来てくださいというのを最後の宣伝にして終わりますか、そろそろね、はい、時間ですからね。最後あの藤崎さん、あの